足を消した各駅停車足元駅を停しております。現在のところ到着56分頃見込んでおります。到着今しばらくお待ちください。40分発車予定でした各駅停車八王子駅現在横浜駅でも止まっております。横浜東神楽間の横須賀線に行きまして走行中異常なしを経ているため安全確認となっております。そのため今度の横浜線この本の本線折り返し52分発車予定各駅停車足元駅現在所予定しております。56分後到着する予定です。また今度の横浜線鉄道線ただいま桜木駅に止まっております。